新元号令和が今日からスタートしました。神戸市東灘区には阪神館から45台のだんじりが一堂に会し、華やかな祝祭ムードに包まれました。だんじりの町として知られる神戸市東灘区では、明治時代から改元のたびにだんじりパレードで新たな時代の幕開けを祝ってきました。202年ぶりの天皇退位による改元となった今回は、初めて東灘区以外のだんじりも参加。芦屋市や西宮市などから合わせて45台が一堂に会しました。会場では過去最大規模となるおよそ3800人の引き手たちが、勇壮な掛け声とともに大きいもので高さ4メートルのだんじりを豪快に傾けるなどして観客を沸かせました。楽しいです。最高よ。これがだんじり。いや、めっちゃテンション上がりますね。いっぱいいるんで、好きなだんじりがいっぱいいるとテンション上がります。子供が令和に生まれるんで、そう、平和な時代になってほしいです。一方、神戸ハーバーランドではクルーズ船コンチェルトで新時代令和の船出を祝うイベントが行われました。コンチェルトは神戸の船の旅が楽しめる人気のクルーズ船で、普段は船内で行うダンスライブを今日はタラップ乗降口近くなどで行い、コンチェルト利用者だけでなく岸壁に集まった多くの人と一緒に令和の幕開けを祝いました。そして令和を迎えての初めての出航、一斉に風船が飛ばされ、多くの人がコンチェルトと新時代令和の船出を祝いました。